Niju Niju Q 19な歳なジュキュジュキュすみませんジュキュ19歳はい19歳 OK じゃあ日本で3年間頑張れる気持ちがありますか？はいもう一度お願いします体重は僕打ちましたか？体重は今、さっき測りましたけど、3キロぐらい落ちました。頑張ってるね。まあちょっと入国するまでまだちょっと時間があるからね。はい。まあでも、もうちょっと頑張らなきゃ。そしてアローズも食べな、じゃらぎ。はい頑張ります。はい頑張りますまあこっち来たら毎日走るからね、朝走る1時間。ওইখানে যাওয়ার পরে আপনার প্রতিদিন সকালে 1 ঘন্টা হলো দৌড়াদৌড়ি করতে হবে, ঠিক は আছে? いはいできてるとね、あんまり体重をしないと走るのが多分厳しいんでしょ。 যদি আপনি ওজনটা না কমান তাহলে 1 ঘন্টা দৌড়াদৌড়ি আপনি করতে পারবেন না, করার আপনার জন্য কষ্টকর হবে, ঠিক は আছে? いはいわかりました頼みます。じゃあ2人、じゃあ残り、もっと頑張ってください。そしたらね、2人日本語をね、はい頑張りはい、ます頑張ります。すぐね、すぐ反応できるようにね、ちょっと、もうちょっとスムーズ、聞き取り、日本語をよく聞いてください。はい、聞きます。はい聞きます